まったゲーム、私生きてる、生きてんだよ。兄さん、約束守ってくれたんですね、師匠。ゲーム、お前もスーパーサイヤ人3になるとくっつき合えよ。今からですか？礼は言わねえからな、兄弟。ジレン、孫悟空は最後にまた会いたいと言った。だが過去に囚われて生きてきただけの俺には誰かとつながりを持つことなどできない。ジレン、お前はそんな臆病なやつだったのか？最後の戦いでお前は俺たちの期待に応えようとしただろう。お前が再び立ち上がったあの時、俺たちとお前との間に初めてつながりができたんじゃないのか？トッポ、次に奴らに会う時はもう負けたりはしない。次は勝つ。また会おう、孫悟空。